くんもこの私を大口を叩いてそのざまか。次からは私の指示に従ってもらうよ。今回は下がりな。ムキキこの程度の兵力じゃあんたらには勝てないか。さすがラングリッサーの力だね。ますます欲しくなったよ。なぜだイメルダ。ラングリッサーを求めるほど力に固執するわけを教えてくれ。もし自分の国を独立させたいのなら力以外の方法だってあるはずだ。力だけが全てじゃない。ラングリッサーほどの剣を持った奴に力が全てじゃないって言われて、はいそうですかと信じられるかってんだ。説得力がないんだよ。力だけを求めるならベルンハルトの二の舞になるだけだぞ。うるさいよ。モーガンの奴が勝手なことをしなければ勝てたものを。だけど一つ確信したよ。その剣の持つ力が本物だってね。絶対に手に入れてやるさ。イメルダ。言ってしまったか。どうやら終わったようですな。しかしよ、帝国も大変だね。将軍にまで離反する奴が出るなんてよ。腹心と言われる将軍までも王が倒れればこうなってしまう。やはり無理なのか。互いが信頼し理解し合う平和は絵空事でしかないのか。なんじゃ、若いもんがこれしきのことで諦めてどうする。一度や二度の挫折で諦められる程度のことじゃったのか。そうだよエルウィン。もともと難しいのは分かってたことじゃないか。それに今みんな、あなたの考えに共感したからこうして一緒にいるのよ。大変なことは分かっている。それでも、その考えが正しいって言えるから、こうして一緒にいるのよ。そのあなたが立ち止まってしまったら、私たちはどうすればいいの？そうだな。諦めていては絶対に実現することはないからな。そうよ。私たちも手伝うから、諦めちゃダメよ。ありがとう、みんな。だが、これからどうするかの。ベルゼリアの方も大事じゃが、イメルダをあのまま放っておいてよいものかの。そうですな。将軍が離反したとなれば、帝国内の混乱は予想以上に大きなものとなるでしょう。なんとか彼女を説得して、帝国内の混乱を終わらせてやりたいな。だが、ベルゼリアの方も。どっちにするんだい？イメルダを追うかどうか、ここで決断しろよ。今ならまだ引き返せる。人間同士が傷つけ合うなんて。このままでは、理解による平和は遠いわ。よし、みんな聞いてくれ。今のうちにイメルダを追う。彼女を説得して、帝国内の混乱を早く鎮めてもらうんだ。それはこの休戦状態がすぐに終わることを意味するぞ。考えておるんじゃろうな。当然、休戦が終わり、帝国勢力を多く残すことも考えた上でだ。だが、俺たちの目的は平和じゃないか。これそうだね。それにあの将軍を説得するって、オイラたちの考えを試すチャンスだよね。へえ、あんた、そんなことまで考えてたの？傷つくなぁ。シェリーはオイラのことをどう見てるのさ。お調子者。ひどい。とにかく話はまとまったな。イメルダの後を追うぞ。これぐらいちょろいもんだぜ。ボーゼルを倒す前にイメルダの説得をすることに決めたエルウィン。
イメルダを説得し、帝国内の混乱を鎮めてもらおうというのである。イメルダを追うエルウィンたちの前に、イメルダの居城が姿を現す。そこには、完全武装のイメルダとモーガンが立ち塞がっていた。帝国内の混乱を鎮めてもらうためにも、イメルダを説得しなければならない。これでもっといろんなことができるぞ。
ところまで追ってくるとは、ご苦労なことだね。イメルダ、俺たちは戦いに来たわけじゃない。人間同士が傷つけ合ったって無意味だとは思わないのか。